刺すんや、うん、ここ刺すとな、うん、あれここなよ、糸巻きついとって、糸ついとる、糸巻き込んでんや、俺ほんまや、どう知らんまに、手をこんなんでこいでくんな、何の糸やこれ、重たかったやろこれ、何の糸や、緑色してる、その分じゃあ毎回引っかかってたんや、絶対重たかったな、絶対重たかったよこの洗面台でこれはん、ああ、ほんでそれ応急処置か、ほんで自転車で空気入れてもらったんやねんな、そうそうそう、お世話になりました、2日間山越えてくるわ、久々やな、移動、あ、ほんまやな、もう初速が違うわ、初速全然違う、ほんなら無事に行ってきます、これからこれから行きます、どこへ、滋賀です、俺もうちょっとの足に上がってくれよ、タイだよグッドタイミングやな、グッドタイミング、ここから森山に行くんですよ、あ、森山ね、でも一番線どこ行ったらいいの、はい、一個山越えないといけないんですよ、そうそうそう、気をつけて、たまにあの、なんかここを通ってるときに、なんか来たことある道やなって思って、あれまさかって思ったら、今度は安田さんも安田さん道やと思って、ニュースを通ってたら、ちょうど出てきたんで、ずっと帰る、いいですか、はい、ます、はい、では、行ってきます、越えてきます、はい、これが琵琶湖だよ、でかい、もう見えへんわ、これが池になってるって、でかいな琵琶湖、聞いてないわ、昼から晴れるって聞いてたで、俺はやっぱり滋賀の天気と女心は昔から変わりやすいっていうからな、しゃあないわ、さっきちょろっとお聞きしたんですけど、その参拝行くときは、参拝行くときはスーツで行かれたんですか、本気で、それって何かやっぱり、はい、それ失礼なんだよね、いつから神社に行かれる習慣とかつきますか、20年前ですね、はい、いや実は僕も全く行かない人間だったんです。逆に旅するようになってから行くようになって、せっかくいろんなところ行くんだったら、あ、だからさ、せっかくだからさ、あれ、あの、御朱印帳でさ、全国一難やる100円場所なんで、はい。それ今ね、ようやく今日で51で。あ、そうなんですね。定年退職する前に全部終わってしまいたいな。これいいのかどうかわかんないですけど、僕あの御朱印帳はやってないんですけど、訪れたところの割とデザイン重視で選んでるんですけど、お守りとか買ってるんですよ、お守りを全部ここにつけてるんですよ、訪れてここを NG にしていこうと思います。